はい、新しい農園532日目でございます、ね、ここだけ撮ってると暗くないように見えるけど、よく見るとここにこう 日差しがこう入って、今午前中の9時ですけれども、日照量がね足りないんですよ。ピーマンもまだ取れてます。マリーゴールドも咲いている。でまあじゃがいもなんか結構早く大きくなるね。じゃがいもは1年に何回も取れるのだろうか。うん。で大根もいい感じ、レタスもいい感じってことでね、畑自体はね日照量は足りてないものの、収穫物は上げていくというか、しっかり成長してるって感じですね。よきかなよきかな。ナスビも大きくなってます。寒いけどね、寒いけどまあなんとかやっていきましょう。花が